プラトニックラブ。外は毎日吹雪だ。石ころだらけの広い河原の中を流れている川では、波が流れに逆らっていた。その上を雪は真横に飛んだ。が、降る割には積もらず、山の立ち木はきれいに吹き払われて、裸で揺すられていた。北東座、いささか圧迫され気味で、押し付けなかった。激しい時は部屋の中まで雪が舞い込んだ。机を据えた脇の掛け障子の破れ目からも、ガラス戸の隙間という隙間からも、小さな雪の粉が飛び込んできた。こたつの上で見ている本のページの上にそれが落ちては消え、落ちては消えたりするとき、一帯が寒がりで風邪をひきやすい私は、これはとても落ち着いてはいられないと思った。三日ほどはそんな気持ちでならなかった。しかし私にはラジウムの含有量で世界第2位というここの湯が気に入っていた。いかにも厚みのあるとろりとした肌触り、そして出てからいつまでもポカポカ温まっている、これが見捨てかねた。それから遠慮せずわがままを言ってみると、何でも快くしてくれる宿の居心地よさも見捨てかねた。ただ退社モードの客が2組、3組と団体で来る。その連中が毎晩芸者を呼んで騒ぐ。書き物をする者には声だけは困ったが、もともとそういう場所がゆえ文句を言う方が無理で、しかし隣のない割合に気持ちのいい座敷に変えてもらい、ヤグなど今年作った軽いのに変えさせ、嫌がられない程度でなるべく買っておいて気持ちよく過ごす算段をすると、だんだんにも私は落ち着いてきた。山鳥か野鴨が食いたいと言うと、宿の者は三人のところをすぐ翌日取り寄せてくれた。夜外をさくりさくり音をさせながら人が通る。寝ながら聞いていると、それがいかにも親しみのある落ち着いた気持ちにさせた。ある晩私はこたつに横になって友達の書いた小説を読んでいた。雑誌の続きもで前のところはわからないが、何でも下流会、芸人会に勢力のあった魚河岸の年寄りの息子が要行する。それを大勢が東京駅に見送るところが書いてあった。大変な見送り人で、雑踏したプラットホームは身動きさえできず、来は来ても本人のいる窓際までこぎつけることは容易ではなかった。そういう場所で主人公が古馴染の吉原芸者に会う。私についていらっしゃい。と言って別にそう立ってみなければならないというお顔でもないんだけど、なんて悪いことばかり言って。お若ちゃん、ごめんなさい。へえ、お若ちゃんは当時そういうことなのかい？ええ、ええ、よく見てごらんなさい。もうじきポロポロっと。こういうことが書いてあった。私はこの芸者を知っている。知っているせいもあるのか、声だけの会話の中に非常にはっきりとその女を思い浮かべた。と言ってそう立って見なければならないというお顔でもないんだけど、もうよくなんて悪いことばかり言ってと変わるところは癖で、私にはその顔が目に見えた。後のもうじきポロポロっとこう言って笑う痩せた頬のエクボまでが見えるのだ。書いてないことが嫌にはっきり見えるのは少し変なくらいだった。友達はこういうことは非常にうまい、うますぎと言われるくらいにうまいのだが、そのうまい以上に自分がその女をはっきり浮かべていそうなので、何のことはない、読みながら頭で勝手に合作しているのだと思うとおかしくなった。私は芸者にはあまり知り合いのない方で、書くものにも芸者はほとんど現れないが、この芸者だけは前に長い小説の中に書いたことがある。時子という名にしているので、ここでも仮に時子とするが、今から言えば17、18年前、お酌時代にちょっと見たことがあり、それから1、2年して若い芸者としてたびたび会ったが、その後は2年目に1度、あるいは5年目に1度というふうに、向こうはお父様には時々お目にかかります。これは宴会での話だが、
それほど私とはかえって疎遠の間柄だ。しかし小説では主人公がこの芸者をしきりに思うことが書いてあるので、その縁故というのもおかしいが、私としては数少ない芸者の知り合いの中でもこの芸者だけは特に通り一遍でない気持ちがあった。事実その小説の主人公というのは境遇から言って私自身ではないのだが、人間としてはその子の自分をモデルとし、その芸者に対する気持ちもある程度には本当だった。それにも書いたように一人相撲で惚れていたのだ。最近では去年の春頃だったか、その前年の秋だったか、東京の個人所有の名画を見せてもらうため上京した折、前の小説を書いた友達に連れられて行って会ったのが、これまた5、6年ぶりの時子だった。30いくつか、年は知らないが、とにかく芸者としてはもう若い方ではないが、会った感じでは少しもそういう気がしなかった。やはり美しいと私は思った。京都に住んで髪型の女ばかり見ていた目には、綺麗、汚い以外で惹かれるものがあった。そして円熟とは違うが、その女として内外ともに美しさが完成されたように見えた。調和ができ、落ち着いてきた。好きな役者の噂、どこであったらこう言われた、ああ言われた、そんなことを言いたかった18、9の時代。その時代をもし罪のない時代とすれば、それを言わなくなった今はかえって罪の深い時代なのかどうか、それのところは私にはわからないが、とにかく信者の姉さんに連れられ岡山県の荒神参りを三等列車の荒重で出かけた話など、何の嫌味もなしに素直にするのを聞いていると、進んだものだとそばあぬことに私は感服した。帰り自動車の中で友は頭の動き方が少し神経質すぎる、長く一緒にいるとこっちが疲れてくると言った。なるほど、そういうところはあるかもしれないと私も思った。しかしそれは特にこの友達の場合強く感じられるのだろうとも考えた。絶えず言葉の応酬を抜け目なくキビキビやるこの友にはそれに違いない。それを聞きながらぼんやりしていて、よかった自分には別に気にならなかったわけだと思った。そういえば友が便所に立った1分か2分の間2人きりになった時、ちょっと窮屈な気がしたことを思い出した。そういう気分の反射仕方が早いところは確かにあると思った。それはとにかく自分は昔ながらに淡い気持ちでこの女に惚れていると思った。淡いながらこれでもプラトニックラブというものだろうと考えた。そしてこういうのもいいものだと思った。忘れていれば1年でも2年でも忘れている。思い出せば恋人だ。それで誰一人迷惑するものもない、誰一人迷惑するものもないというような恋は恋として甚だ心細いものかもしれないが、そういう恋が価値がないという理由はない。私たちが慶公爵家の有名な画帳である筆光園と東画鏡等を見せてもらったのはそれから 2、3 日してからだった。その朝、私は一緒に行くはずだった田端の英氏に時間を知らせる必要があったので、常に持っている手帳を出し調べると、田端 435A、 その下に朝1666と書いてある。これは覚えいい番号だ。そう思いながら早速かけると、女の人が出た。花だ恐れ入りますが、 A さんの方をお呼び願いたいんですが、自分としては物を頼む時の言葉だ。 A さん、 AR さんです。へえ、こちらではそういう方は存じませんが、全体何番へおかけになったんですか？浅草の1666番です。1666番はこちらですが、でも何かお間違いじゃないんですか？あいにく自分はそのうちの名前を知らなかった。しかし現在手帳の A 氏の名の下にちゃんと書いてあるんだから、どうも変だと思った。この番号で呼び出してくれという話だったのですが、ご近所に AR さんとおっしゃる方は
いらっしゃいませんがね。女の人は霧工場になった。こっちがしつこいので、だいぶイライラした調子だった。私はさっきからなんだか聞いた声のようにも思っていたが、そんなはずはないので。が、この時急に思い出した。出ているのは時子だ。瞬間何もかも私は思い出した。震災後しばらく電話が来なかったが、最近ようやくかかったから書いておいてくれと言うので、どうせ書けるようのないことは分かっていたが、まあいいとも言えず、開けた余白に私は何気なくそれを書いておいた。それが偶然にも A 氏の番長を書いた下の余白だったのである。今更名乗るよりは謝る方が早かった。花田失礼しました。おかしさをこらえてこちらも霧工場になった。自分は笑った。間違いだけでもおかしかったが、いかにも15、6年持ち越してきたプラトニックラブらしい間抜けさがおかしかった。ご近所にないと言って蔵の中ではなるほど A 氏の家はないわけだと思った。 A 氏の呼び出し番号を聞いていたのは自分ではなく京都から一緒に出てきた H だったのである。これが私と時子との今の渡航では最後の会話である。そしてこの次また話すのはいつのことか、3年後か5年後か、そう思っていたが、私は今計らず友達の小説の中に時子を見出し、その言葉を聞いた。私は満足した。私は友達へハガキを書いた。吹雪のサインで会えるとは思わなかった。結局私は毎夜の芸者の騒ぎにへきへきしてここを引き上げた。東京の芸者を思いながらここの芸者に撃退されたわけだ。しかし私は久しぶりで雪見らしい雪見をしたことを喜んだ。汽車の窓から見る景色は、時々見える海の他は見渡す限り雪だった。四五尺の雪だ。鳥取の手前の小山池、この辺の眺めは広々とことに美しかった。湖の水は一面に雪を含んで薄墨色に凍っていた。岸に近く寄せた波がそのまま弓台に凍っていた。気まぐれなカラスが一羽、湖畔の柳の木から柳の木へ気楽そうに飛び移っていた。餌などあるわけがないのだから遊んでいるのだろうと私は考えた。枯れ木のカラスよりは潤いがあり、また一段とこれはいいと思い見て過ぎた。豊岡、それから八岡辺では汽車から五六軒の渡航にコウノトリが遊んでいるのを見た。大正15年4月、